いらっしゃいませ。ルーク堂へようこそ。ルーク堂店長のルークとバイトリーダーのアキリです。お待ちしておりました。このチャンネルでは使ってよかったもの、イエイイエイ、っていうものなど、いろいろな商品を紹介していきたいと思います。はい、ルーク店長です。ルーク店長はお仕事へ。今日はこれからの季節に絶対必需品となる虫除けスプレーを紹介させていただきたいと思います。本日紹介する商品はこちら、の香りでレジャーやアウトドア時間を快適に過ごせるニールズヤードアウトドアハーバルボディスプレーの紹介です。 100ml サイズです。原産国はイギリスで、シトロネラ、クローブ、ラベンダーなどなど10種類の厳選されたハーブがとても爽やかな香りを放ちます。オーガニックでこの爽やかな香りが、虫がいるからキャンプに行きたくない、蚊に刺されるん嫌やねん、かゆいかゆいねん、というアキリやあなたの全身をガードしてくれるはずです。ブーンシュ。それでは早速使ってみようと思います。使いますよ。一般の虫除けスプレーのあのツンとした匂いはないです。しっかり肌をガードしてくれそうなハーブの香りです。とても爽やかでリフレッシュ効果も期待できそうな感じがします。ベタつきもないし、良い感じにサラッとしています。良いスプレーです。そしてこのボディスプレー、なんとなんとアルコール配合率が約 80% で、消毒用エタノールの代わりとして手指消毒に使用することが可能です。感染予防にもなるボディスプレーです。これがいいところ。ルクがキュン言った。注意点をお話ししたいと思います。顔への使用は避けてください。オーガニックのボディスプレーですが、お肌に異常が生じていないかよく注意して使ってくださいね。あとアルコールに弱い人にはおすすめはしません。 80% 入ってますからね。それと、3歳以下のお子様には、使用しないでください。あとですね、ルーク店長に使えるのかなとメーカーさんの方にちょっと確認をしてみました。でワンちゃん連れでお出かけされる方も多いと思うので、虫除けスプレーが必需品なのではないかと思ったのですが、残念ながらペットも個体差が大きいため使用しないでくださいということでした。それでニールズヤードさんにワンちゃん用の虫除けスプレーはないですかと聞いたんですけども、今のところワンちゃん用は虫除けはないということでした。以上です。保管方法ですけども、直射日光は避けてください。常温でボトルを立てた状態で保管するようにしてください。あとね、冷蔵庫に入れる必要はありません。虫の多い夏のレジャーにぴったりのボディスプレー、興味ある人は使ってみてくださいね。
ク店長が帰ってきました、今日はニールズヤードアウトドアハーバルボディスプレー 100ml の紹介をさせていただきました。このチャンネルを見て良いと思われた方、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。高評価ボタンもポチッと押してくださいね。本日もルーク堂にご来店いただき誠に誠にありがとうございました。それではまたねー。